なると思います。ここでちょっと、別スライドに、行きますが、並列分散ファイルについて、どうやって扱っているかというのその概要をちょっと説明しますと、冒頭で、計算というのは例えば公式生成があってシミュレーションをしてデータが出てコスト処理してというようなこういうサイクルを構成するという話をしましたので、シミュレーターと、コスト処理、ここに可視化が入るんですが、この間にすごくたくさんの大きなファイルが出てきます。でその多数のファイルを管理することが、重要ですねということで、我々はその XBMD、というものを一連のライブラリを開発しているわけですが、シミュレーションからその可視化に、データファイル、このデータを管理するための、ライブラリです。で管理の要というのはメタデータですね。メタデータ具体的にどういうものかというのを見てもらうと早いと思うんですが、例えばこれはコード講師の CDMDIV の、ギルファイファイプロセス情報のギルファイです。ここに計算空間がこう書いてあります。この場合ですと横が、X、Y、Z としますと、4×2、4×2 という領域分割がされている空間です。で一つのサブドメインは本当に細かいセルから構成されているんですね。でこの領域を表す情報としてここにドメイン情報というのがあります。ドメインでブレースがあってその間に、情報が書かれています。グローバルオリジンというのは計算空間全体のグローバル情報のオリジンというのは起点情報です。 XYZ 方向の一番小さい角っこの点の座標値、これがグローバルオリジンです。それからグローバルリージョンというのはこの計算空間の三軸方向の大きさですね、各軸方向の長さ。あとグローバルボクセルというのはこの計算空間全体を、計算空間のセルが、構成しているんですけど、その全体のセルが各軸方向いくつになっているかという状況ですね。でグローバルディビジョンというのが、領域分割でこの場合は442に相当します。でこれで計算空間がどういうふうに分割されているかという情報が取れますね。で次に並列情報ですけども、 MPI というブレスで開いたところにランク数、プロセスですね、それからプロセスグループ数の情報があります。でこの情報があると今度は各プロセスがどういうプロパティを持っているかというのを、それぞれ個別に記述していくことができます。プロセスというブレースの間にランクアットマークってです、ね、このアットマークというのは、この場合0、1、2、3、4、5から、127ですね、の値を取る記号です。これはテキストパーサーといわれる JSON ライクの簡単な、形式で我々が採用している記号ですけれども、基本的には階層的なデータを、ブレースで区切って、表示するパラメータの記述方法です。でここでプロセスの中にランクアットマークがあって、ここに0から順に、その各サブドメインのランク情報を入れていっているわけです。まずランク ID がありますし、各サブドメインのボクセルサイズ、ヘッドインデックスっていうのはグローバルで見た場合のその一番起点となるインデックスの値がここに書かれています。こういう情報をテキストで書いていれば、このテキストファイルをパースすれば、どういうファイル構成になっているかっていうのが、分かるんですね。でもう一つプロセス情報の他にインデックスファイルっていうのがあります。インデックスファイルは例えば圧力とか速度とか各変数ごとに、記述するファイルになっていて、ファイル情報、それから先ほどのプロセス情報へのファイルパス、また使っている簡易系とかこういった情報が含まれます。で重要なのは、このファイルインフォのところで、DFI タイプとしては、カーテシアン系なのか、あるいはここが
ノンユニフォームのカルテシアンとか、まあ、いくつかの、あるいは BFC とか、いくつかのタイプを選ぶことができます。ディレクトリーパスは、ファイルが存在するところの、まあ、ディレクトリーパスです。で、例えば、プリフィックス、変数名のファイル名の、まあ、プリフィックスですね。それから、ファイルフォーマット、拡張子、フィールド、ファイルネームフォーマットなんです。ステップランクとかってあるんですが、時系列方向のデータかつ空間方向の分割の場合には、時系列方向の、まあ、識別子とそれから空間方向のランク方向の識別子の2つがあるんですが、それをステップランクの順番で書くか、あるいはランクステップの順で書くか、ここはいろんな可視化ソフトによってその優位があるのでこうして選べるようにしています。この場合はステップランクの順で書く。そうするとファイル名が、この米番号1の様式でもう1に決めることができます。つまりプリフィックスアンダーバーステップ番号アンダーバー ID のランク番号、これがドットエクステンションの形で、決まるんですね。でそうするとこのファイルインフォのこの情報をパースすると、先ほどのプロセスプロップインフォの値と合わせて情報と合わせてこのファイル名が1になります。でこのありかファイルが格納されているディレクトリっていうのはこのディレクトリパスで示されていますので、あとはプログラムで自動的にどの部分がどこにあるというのが判断できるようになります。その他にも、まあ、例えばエンディアネスとかデータタイプ、フロートの4バイトなのか、あるいは8バイトなのか、いった付随する情報が、まあ、書かれている。こういう仕組みを使って分散するファイルの情報を一括管理します。さあ、この仕組みが、例えばカーテシアンも同じようだし、アンストラクチャーチャード、非構造データ、それから粒子データについても同じような、基本同じような考えに基づいて、メタデータの管理をします。個々の管理項目っていうのはそのデータ構造によって若干違うところがありますけれども、基本は同じように。で、その他の、まあ、配布の機能として、フィルターというのがあります。これは、読み込んだデータに対して何か、まあ、演算を行うという意味で、まあ、フィルターと書いてあります。例えば計画化をするのであればラプターシアンオペレーターを採用させればいいし、ベクトルのボリュームを計算する場合もまあ、ユークリッドの計算をすればいいです。でこのフィルターユーザーがプログラムを書けばどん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 登録することができます。でこれはまあ、フィルターの一例が書いてあるので、まあ、ここはちょっと詳細に言います。さてボリュームデータの可視化フロー例というので、こういうことができますよということはちょっと一例で示します。一番最初に階層的なデータをロードしてこれを一様なボリュームに変換するという処理で、ノルムベクトルの、絶対値を取るフィルターをかけてそれをレンダリングします。そうすると、こういうふうな燃えてるようなイメージが出てきますというのを次のページから書いているんですが、まあ、これは見てなんとなく追っていただければ分かると思います。まずローカルで HDM という変数を設定して、これは HDM ローダーという関数を呼びます。これは HDM ライブラリを使ったデータローダーで、初期化しておいて次にデータを、まあ、読み込むという関数を書いていきます。それぞれ API は説明書を読んでいただくことにして、まあ、ここでは指数として意味のあるものがこう入っているなということで見ています。で次にはフィルター処理ですが、階層的なボリューム構造から一様なボリュームに変換するという先ほどのフィルターを、コールするわけです。で、これで一様データに変換するので、一様データに
変換してきたので、今度は3成分のベクトルの絶対値を、つまりベクトル あのノルモとって絶対値を取ります。絶対値を取ったデータに対して、レイマーチング処理で行って、イメージを作る。つまり、ワークフロー自体はスクリプトをずっと書いていくことによって、実現できますよということをこの一例で示しています。他にも、機能としましては、例えばアイソサービスですね。なんかちょっと言い訳書いてあるんですけども、これはもう少しマーチングキューをきちんと書けば品質としては良くなりますよということなんですが、ボリュームデータを読み込んで、で今マーチングキューブでアイスサービスを作って、それをレンダリングするという実験です。でスクリプトはあとちょっと見てください。で次が任意断面ですね。軸方向に垂直な断面と、それから本当に斜めに区切った任意断面というのが指定できます。その他にもコンターライン、塗りつぶしに加えてコンターラインを重ねたものですとか、ここにはちょっと別のシェーダーを重ねた円があります。こういうふうな表現が、シェーダーを書くことによってユーザーが任意に作ることになります。シェーダー自体は、C に似た言語ですし、 OpenGL を扱ったことのある人でしたら、抵抗なく書けるかと思います。はい、で、ファイル自体は並列レンダリングができますので、その場合にはビルドするときに MPI の、ラッパーコンパイラーを使ってコンパイルをしてください。で、レンダリングのモードには実は2つの方法があって、画面分割をする方法と、データ並列にする方法があります。で、それぞれ、例えば画面分割の場合には、全てのデータが、一つのノードに収まっているんだけども、レンダリング自体に時間がかかる。例えば 8K とか 16K とか非常に高解像度のイメージを生成するときには、こちらの画面分割が有効です。でもそもそもデータが一つのノードに収まりきれないときには、データ並列型の領域分割型の、並列レンダリングをしないといけないです。ここはちょっと飛ばさせてもらって、例えば画面分割のレンダリングだと、本当に画面で見て、十字に切って、部分部分でイメージを作って、それを合わせて一番目にするというシェーダーについては実は僕自身もあまり詳しくはないので、ですが、基本的なことだけちょっとお話しさせていただくと、Hive は、従来の OpenGL ではなくて GLSL という新しい言語、シェーリング言語を使っています。もともとはメッサーを使って OpenGL で作ろうと思ったんですが、スパークではちょっと動かないということで、GLSL の、コンパイラーとバックエンドコンパイラーを自分たちで作って、でいろんなところで動かすという方法に切り替えたので、GLSL を使っているんですが、こういった、イメージを生成することができます。バーテックスシェーダーに対応してないという話なので、大体フラグメントシェーダーを使って、書くと。もしバーテックスシェーダーみたいなことがしたければ、実はここは C で書いていかないといけないという欠点はあります。でシェーダーの技術法は先ほどちょっと出てきましたが、メイン関数がエントリーポイントになって、GL フラグカラーに色を書き込みます。これが一番シンプルな書き方ですね。で拡張としては他にもいろんな関数が使えるということです。
最後にこのシンプルなファストレーシングシェーダーっていうのをちょっとこう眺めてもらうと、トレースという関数とランダムという関数を使ってモンテカルロのファストレーシングっていうのを書いてみてです。で、まあ、見ていただくとそんなに行数としては長くないんですね。せいぜい100行です。100行ない、ないですね。100行なくても GLSL を使うと、この最後の採算のような行を作る、まあ、ファストレーシングのシェーダーが出来上がるというわけです。で、これはサンプル、例のサンプル数が少ないので少しノイズがかかっていますが、まあ、1ピクセルあたり数百本というような例を飛ばせばもっとクオリティは上がる。でシェーダーのプリセットについては最後のこの、リサンプルのところにいろいろあるので、まあ、見てください、ね、さて、これで一応用意した、マテリアルは、説明しましたが、まず、もう一度ちょっとおさらいをさせていただくと、ハイブっていうあの、まあ公式なレクチャーは今日が最初で、今日は、まあ、主に Hive の機能とそれから内部をモジュールの構成というところを、話をさせていただきました。現状は Windows にはまだ対応したモジュールは出ていませんが Linux、MacOS についてはサーバーがそれからクライアント側も、コンパイルはできます。ちょっと苦労するところはあるかもしれません。あとは FX と K についてもコンパイル済み、確認済みですから、まあ、K 以外であれば、まあ、K でも一応バッチジョブとは流せます。で、サンプルとしては含まれているものを動かして動作を確認するということはできるんですけども、実際にユーザーのデータを使って、絵を作るというところは、おそらく我々がヘルプしないと最初は難しいかもしれません。でそこは個別の事例がある場合には、まあ、メールなりで連絡をください。できるだけそのサポートはしていきたいと思います。その他は、ハイブというのは実はまだ、いろいろ開発が進んでいるところで、ユーザーインターフェースも今後変わる可能性はあります。で、GitHub のページを見ていただければ随時リビジョンアップしていますので、まあ、それ最新のものを、見ていただければいいかと思いますし、もしこういう機能を、つけたいあるいは希望するということでありましたら、それはご連絡いただければ開発計画に載せていただきたいと思います。それからですね、まあ、もともと K の上で直接可視化することを想定して、いろんなモジュールを吟味して組み立ててはいるんですが、一応ポスト K も視野に入れています。つい昨日かなことというかな、ARM ベースになるというのがどっかで載っていましたけれども、ARM ベースでしたら問題なく動くというふうに思います。GPU のクラスターについては、ですね、一応対応しています。つまり GPU クラスターであれば GPU の機能を使って、レイマーチも動きますし、従来のラスタライズベースのレンダリングもできますので、まあ、いろんな使い方ができるようになったと思います。はい、以上でHiveの最初の説明会での終わりますけれども。